こんにちは。こんにちは。元力士がいろいろな裏話を見ながら大相撲の世界を知らせるまチャンネルです。私が元幕下力士松武蔵です。アシスタント相撲研究家の楊武蔵です。このチャンネルでは皆さんからいただいた大相撲に関する質問にズバリお答えしています。さてね、5月場所も目前になりましたが、はい、ベースボールマガジン社の名刊号というのが出ておりましてね、はい、私の名前が出ておりますので、はい、またよかったら確認してみてくださいね。これね、割とこう、うん、細かい情報が載っててね、毎年更新されるから通算の推しとかも、うんうん、それを私が担当しておりますので、はい、さてね、うん、まあ、5月場所目前ですが、はい、先場所新入幕優勝の武富士が、そうね、休場の見込みということで、うん、まあ、そう考えると千秋楽、うん、よく出てきて勝って優勝決めたよ ね、まあ、うね、もう記録だね。まああれは神がかり的な、ね、うん、最高位更新して、うん、今場所も優勝じゃないかっていうような声もあったよね。あったぐらいなんですけども、うん、心配した通り、うん、やっぱりこう足の状態が芳しくないということで、うん、そうね、やっぱりあんだけ期待されてないままに出てきて無理して、うん、成績上がらない、怪我も治らない、やったらもう休んだ方がいいのかなとも思うね。まだもちろん若いですしね、これからいくらでもやり直しは効きますので、ね、前にも少し話したんですけども、はい、以前の伯桜鵬もね、こう、うん、駆け上がってる途中で思い切って休みました。そうね、幕下まで落ちての再出発になったんですけども、ね、大きな手術したからね、やや苦戦しておりますけども、うん、まあでもまだまだこれからですし、武富士にも、武富士もひょっとしたら来場所十両に落ちても十両優勝なんていうこともありえる。力つけて、まあ、ぐーちゃん戻ってきたって感じだ。まあ今場所はもうしっかり直してもらいたいね。そうですね。あとね、まあ、朝乃山も巡業中に怪我をしまして、もう休場の見込みという報道がされてるんですけどね、うん、せっかく三役に復活したらね。そうですね、久しぶりの三役に戻って張り切ってるとは思ったんですが、うん、まあ、途中から出てくるかもしれないけど、うん、まあ休場ってことは落ちるよね。まあそうですね、うん、まあ、ただね、朝乃山につきましては去年の7月途中休場したけども再出場、うん、11月は休場で始まったけども途中出場、うん、1月も途中休場と再出場、これを一重にね、やっぱり人気っていうか皆さんの期待に応えなけりゃっていう気持ちもあるんじゃないかなと思うんですね。そうね、やっぱり、うん、去年の名古屋場所なんかはもう連日のように、うん、もう、まあ、富山やから地元で言えば地元だよね、中部地区でね、うん、我々が見に行った時もすごかったもん ね、あの応援は、うん、もちろんこうせっかく富山からみんなで来ようと思ってたのに、で夕方もたくさんいたと思うんですけども、うん、あ、再出場してくれてよかったっていう人もたくさんいたと思います。ね、うん、でも結果的にはね、去年からこの1年近く騙し騙しやってる気がして仕方ないんですけど、どうですかね。まあ、確かにその通るんだろうね、うん、実力はもうしっかりあると思うよね、うん、まあ大関やしね、元、うん、まあ、ただね、やはり最近になって怪我がね多くなりました。うん、処分で落ちる前までは、うん、怪我の少ない力士だって言ってましたよね。そうね、まあ、体つきとか、うん、相撲の取り口から見て、うん、怪我をするようなタイプではないような気がして、うん、それは もちろん強くなる要素の一つで、だから私はその当時横綱になるんだったら佐野山かなっていう感じ言ってたのは、怪我をしないっていうのも一つ強みと思ったんだけど、最近は多いね、うん、そうですね、やはり年齢とともに怪我もしやすくなるというのは宿命なんですかね。これは悪循環みたいなとこあって、うん、親方衆が一番の薬は白星だよって言うけども、うん、これ体調どうかなと思ってて負けると、うん、あら痛いなって感じでなんとか勝たなあかんなと思ったらまた痛いなになって、うん、あ、悪い方向に向いていくんやけどね、うん、まあ、ただね、年齢を重ねても、うんうん、玉鷲鉄人と言われる本当怪我も少ないですしね、うん、例えば宝富士もね、一場所で幕内帰り咲きました、うん、怪我少ないですけどもね、玉鷲宝富士っていうところは、うん、その年齢に応じた稽古ができるんだろうね、うん、でそれで本場所に調整できる力士なんだろうね、うん、やっぱり人にこう準備運動っていうのがね、うん、もう若い頃からの貯金じゃないけども、うん、しっかりしてきたものが今報われてきてるんじゃないかな、うん、
まあ、もちろんね、どの力士も準備運動というのは欠かせないと思うんですけども、うん、それでも長めにやる人、短めの人っていうのはどうしてもいるっていうことですかね。あ、もうそれはもうあの準備運動だけが全てじゃないからね、うん、それぞれこれぐらいの準備運動で行った方がいい結果ができるんだっていう力士もいるしね、うん、もうあのしっかりしても準備運動を8割する力士もいるしね、うん、まあ、それは年齢とあの稽古の仕方にもよるんでしょうね、うん、そういう中で今こうこの1年間見ると朝乃山の休場位っていうのはちょっとその境目にいるのかもしれない。ああ、そうですね、うん、どうかな、まあ、考え方なのけども休んでしっかり直した方がいいのかなとも思うね。まあ、でもね、若くして大関になってますんで、うん、もう随分年を重ねたような気がしますけど、言うてもまだ30歳です。うん、まあ、若元春とか大栄翔とかも大体同じ世代ですけども。うん、大関に一回上がったっていう実績が、年齢を感じるところがあるんだろうね。そう、美ら海とかもこの前31歳になったっていうのを見てね、ねまだ若から上がってきそうなイメージがあるんで、うん、まあ、そう考えると、朝乃山も一回ね休場して、うん、あのね、しっかり直して再出発するいうのもいいかもしれないですね。うん、あのまあ、これあのアップするのがもう金曜日の夜ですので、うん、まあ、その時にはもうすでに誰が休場とかいう発表もあると思うんですが、取組も編成されてるからね。そうですね、うん、あの照ノ富士もねこう休む可能性も大きいっていうのも少し聞いてますけども、うんうん、まあ、こう考えるとややねこう看板力士の休場っていうのが相次ぐんじゃないかなっていう気がしますけども、うん、まあ、そうなった時にズバリ松本先生としては今場所の注目を誰に置きますか。場所を占めるっていう意味では、うん、やっぱり大関が、頑張ってもらいたいっていうのが、ね、相撲ファンも相撲協会みんなそう思ってるんだろうけど、うん、まっチャンネルとしたら、うん、この力士に注目したいっていうところも見つけたい。私はね、平戸海とか東西にいる豪ノ山、はいはい、いいライバル関係の2人が、ね、息のいい2人ですね。面白いね。そうですね、まあ、その優勝もしてもらいたいというのはもちろん琴桜もあり若元春もあり、うん、初優勝をねかける力士がどんどん意気込んでくるんだろうけど、うん、幕内のこう面白いところで言うと今言った2人かな、うん、あとこの前ね熱海富士にも期待したいって言ってましたね。熱海富士ね、熱海富士はもう、うん、私は優勝候補にも挙げましたね。まあ、またねもういよいよ始まりますけども、うん、まあ、刻々と状況変わってくると思います。そうね、面白い場所にはなると思う。そうですね、うん、はい、いかがでしたでしょうか。まあ、チャンネルでは皆さんからの質問をお待ちしております。本日もありがとうございました。またコメントお願いします。Thank you.